こんにちは、ことぶきはじめです。グルンガスト冷式手足まで完成してますので、今日は胴体の部分ですね、製作していきたいと思います。それでは始めていきます。パーツに全部墨入れしたんですけども、これがですね、ブースターの噴射口だと思うんですけど、この中が真っ赤なので、この中のところはちょっとこのタミヤのエナメルカラーのフラットブラックでちょっと塗装したいと思います。はい、中ちょっと黒く塗ったので、ちょっと塗装が乾くまでの間にちょっと次の工程に進めていきたいと思います。ちょっとはみ出ちゃったんですけど、後でまたエナメルで溶剤でちょっと修正したいと思います。では墨を落としていきます。それではブースターの組み立てをしたいと思います。
こんな感じですね。はい、続いて背中のアームですね。6、3、背中のあのアームを切り出したんですけど、ブースターのあの噴射口があるんですけど、この機体全部あの噴射口が赤いんですよね。でこれも噴射口があるので、ここは赤く塗装したいと思います。で、あの一番の特徴であるこのブースターの噴射口が結構あるんですけど、ここももうまとめて全部塗装しようと思います。この噴射口の中赤く塗ったんですけど、ちょっとねまだ下地が結構透けちゃってるんで、ちょっと乾かしてからもう一回塗装したいと思います。ちょっとね、普通なんか塗るよりもこっちのフラットレッドの方が隠蔽力が高いかなと思って買ってきたんですけど、溶剤で薄めちゃうとあんまり変わんないかもしれないですね。ちょっともう少し乾燥させてから再度塗り重ねて赤くしたいと思います。ちょっと量が多いんでね、嫌になりますね。まあ頑張ってやってきます。がつきました。でこの裏のところは赤く中塗りました。でこれにフェイスパーツが入って、こんな感じですね。見えるかな。はい、今回はここまで。頭部とブースターが2個
それから、ブースターの後ろ側のバランサーの接続用のアームが2本で、この中は赤く、こっちも本当は赤で良かったんですけど、僕ちょっと黒く塗ってしまいました。こんなブースターが2つ、それから頭部ですね。頭部もこの噴射口の中は赤く塗ってます。で、この頭部はちょっとうまくパーツが合わなかったんで、ピン切り飛ばしたりちょっとすり合わせして形にしてます。はい、今回ここまでになります。また次回もよろしくお願いします。それではまた、ありがとうございました。